をティファニーよりも素敵なメニュークイーンメリーで朝食をクイーンメリーで朝食を私も今朝は上平か白いカモメにパンを投げたらすぐ目の前を水平飛行レディーご機嫌いかがですかと無邪気にささやくわ風に頼んであなたの好きな甘いオレンジ届けてあげる今度一緒に来れるようにと心に誓うわクイーンメリーで朝食をクイーンメリーで朝食をティファニーよりも素敵なメニュークイーンメリーで朝食をクイーンメリーで朝食を私も今朝は